いやー、ちょっと長かったね。51試合目のでのゴールということでございますが、決まった瞬間どんな気持ちでしたか？いやー、まあ、なかなか勝ってなかったし、まあ、後輩の国が外すためということで、まあ、どうしても勝ちたかったってなったんで、本当に勝ってよかったです。あの決勝ゴールのシーン振り返っていただけますか？まああの森が
ぜひメッセージをお願いします。通訳は小玉さんです。お願いします。まずはナイスゴール。ありがとうございます。はい、今日がまあね、本当に前半ラストゲームだったんですけど、まあ正直前半すごい、嫌な流れの中で最後のプレーで同点になった。いやー、すごい、あれで生き返ったゴールでした。おめでとうございます。ありがとうございます。さあ、これから、終了して、後半戦でこれから連戦も続きます。これからどうやって戦っていくのか教えてください。もう序盤チーズに行くなって褒めと怪我で行けば出るんで、これで逃げても結構まともともし、まあ、みんな止まってほしい。プレーはこういう感じで、こちらのスクープは地点は、まあ、地点もあるので、こちらができたら、もう本当はもっと現地に安くてはいけない。ホームの試合で久しぶりに今日かけて、今まで少しずつ失点も多かったし、そういう競技が多かったので、これからは失点も少なくして勝っていきたいと思います。はい、そしてもちろん今日みたいなスーパーゴールもたくさん期待しています。はい、ゴールも大好きです。